ャンプで楽しいタオルケーキを作る。まずは卵を入れて、ホットケーキミックスと牛乳も入れたら、マルチグリドルを温めてクレープを焼いていきます。裏返したら完成。その後もたくさん焼いて並べたら、その上にチョコ生クリームを塗っていちごも乗っけてくるくると巻いたら、締めのデコレーションをしてろうそくも乗っけていただきます。